自律神経専門家近子の部屋へようこそ。今日は不正出血の話なんですけども、色の話ですね。で、不正出血って何ですかっていうのは、毎月毎月生理っていうのがあって、生理の出血が1ヶ月に1回あるのが通常なんですけども、それ以外の時期に出血してしまうっていうのが不正出血っていうんですが、で今日はその色の話です。で、色の話で言うと、まず血って赤いじゃないですか。赤、一般的に血の色ってこう思い浮かべていただけると、こう赤い色っていうのが浮かぶと思うんですけども、そうではなく茶色いよっていう。なんでこれ色が茶色くなるのかっていうと、血液が酸化されると、もうだから外に出て空気に触れてしばらくすると酸化しちゃうので、酸化されると茶色くなります。だから茶色いから血じゃないものではなくて、同じ血液なんですけれども、これが酸化される、pH とかにもよるので、pH 酸性度とかアルカリ度とかそういうものにもよるので、で酸化しちゃうと茶色くなるよっていうことで、で、あとこう時間が経つ、それこそ子宮の中とかでも出血してからちょっと時間が経ってしまうと徐々に酸化して茶色くなるので、出血してからちょっと時間が経っている血液も茶色くなります。でちなみにですね、この赤い色っていうのは静脈血の色で、で動脈血の色って見たことある方なかなかいないと思うんですけど、動脈の色って本当に朱色なんですよ。動脈は朱色、朱色ってこう、いや、分かりますかね、お習字をした時に先生がチェックをしてくれる色が、あれが朱色なんですけど、本当にあの色なんですよ。ちょっとパッと浮かばない方も多いかもしれない、若い世代の方は浮かばないかもしれないんですけど、で一般的にこう通常、それこそちょっと怪我したわとか生理だわっていう時に目にする血液っていうのは、これは静脈血です。なので、この出血がもし朱色、すごく明るい赤というか薄い赤でも本当朱色、これどう表現したらいいんですか、色はちょっと朱色って調べてみていただけませんか。本当この普段目にする赤と違う色、この色の出血がもし万が一あったら、動脈から出血してるっていうことなので、これはもうすぐ、本当すぐ病院に行ってください。これは不正出血に限らず、例えば手怪我しちゃったとか足怪我しちゃったとかでもいいんですけども、動脈から血が出てると色が明らかに違いますし、であと拍動、心臓の拍動とともにドッドって出てくるので、この朱色の出血の時にはもう本当緊急事態ですね。なので、あら不正出血あるわーってちょっとのんびりこう構えてられない状態なので、これはまずまず普通の状態ではないと思うんですけど、静脈と動脈って色が違うので、今日は色の話だったんで、静脈血と動脈血は色が違いますよっていうことと、茶色いからって言って体の中を茶色い血が流れているのかって言うと、そうではなく、この茶色っていうのは体の外、だからこう血管の外に出てしまった血液が、時間が経ったりとか、その出ていった先の環境によって、で酸化されることによって色が変化しているっていうことなので、この色が茶色いからっていうことで心配することはないです。ないですが、やっぱりこの茶色い色で少量だからって言って安心できるものでもないので、色が茶色いからどうのこうのとかというよりも、やっぱりその
まあ、その生理の周期の中でいつ出血するのか、量はどれぐらいか、まあ、茶色い出血って大体量少ないと思うんですけど、ちょっと織物に混じってくるような出血なのか、本当にあの生理の時のようにドッともう赤い血が出てくるような感じで茶色いものが出てくるのかとか、そういうことにもよりますから、本当一度も検査に行ったことがないっていう方は、婦人科さんにぜひ行って、ちゃんと心配ない出血なのか、ちょっと様子を見た方がいい出血なのか、精密検査が必要な出血なのかっていうのはきちっと見てもらった方がいいと思います。はい、今日は出血の色のことでしたけど、まあ、茶色いからって言って何か体がおかしいってことはないですから、それはご安心ください。はい、今日の動画いいなと思ったらいいねボタンと、あとチャンネル登録もよろしくお願いします。本日も最後まで動画をご覧いただきましてありがとうございます。